皆さんこんにちは。ドラムステーション渋谷店の藤田です。本日は長野県に工房を構えるチャーニー花本の新しく出ましたエドムシリーズのこちらの花本をご紹介いたします。チャーニーという花本メーカーは長野県で兄弟お二人で制作をされている日本の花本ブランドなんですけれども、今まではアクリルの花本などを先に発売しておりまして、そちらの方で有名だったんですけれども、木の花本のモデルで、しかもリーズナブルな価格帯のモデルをということで、今回新しくこちらのエドムシリーズという花本が登場いたしました。構造なんですけれども、中は弦のタイプになっておりまして、響き線は、4本ですね、ギターの弦が入っているという形になっているんですけれども、どちらかというとこちらはそのワイルドなサウンドというのを目指しておりますので、ギターの弦といっても割と太めの弦で、バチバチという割と攻撃的なといいますか、そういったサウンドが得られるような弦の構造になっております。画面の底にこのようにつまみが2箇所ついております。こちらのつまみを、手で回して締めたり緩めたりというところで、右側と左側の弦をそれぞれ調整できるような構造になっておりますので、六角レンチとかそういった工具は全く必要ないということで、曲の間とかに一瞬でこうサウンドメイクができるという、素晴らしいアイデアだなと思います。それでは早速こちらの花本のサウンドを聞いてみてください。